京都で一度は行きたい2年連続ミシュランセレクテッドに選出した実力派の創作イタリアン。フルフラットのカウンター越しにシェフが目の前で仕上げる料理はスタートから世界観に引き込まれる。前菜の盛り合わせは金柑とフォアグラのアイスタルトにミニドッグ風七谷鴨のウンドゥイヤなど遊び心まで美しい独創性あふれる一皿。焼きたてパンの香りに包まれながらいただく華やかな春野菜のバーニャカウダやフルーツトマトの冷製パスタに卵黄を丸ごと包んだラビオリには黒トリュフがたっぷりで贅沢。どの一皿も繊細で美しくて一口ごとに感動するの。もちろんデザートやお茶菓子まで抜かりなくて大切な人を連れて行きたくなるここは